僕は中学校の時とか、あんまりこういう機会が本当なくて、プロの選手がこうやって来たりとかっていう、で日本代表の車椅子の選手が来たりとかって、そういう経験ってすごい中学校のうちにできるっていうのはいいことだなと思ってて、逆に僕はこうやってみんなの夢になれるように日々頑張ってるので、僕にとってもすごいいい経験だったなと思います。僕も子供の頃小中学生とか高校生の途中まで夢や目標っていう大きなものはなくて、大きくなるにつれてやっぱこれがやりたいなっていうのが必ず何かしら出てくるので、思った時にそれを正直に積極的に取り組んで、それが目標になっていったり、やっていくことによってまた違う目標ができていったり、夢ができたり、やりたいことができると思うので、何事にもチャレンジして頑張ってほしいなと思います。結構いろんな生徒さんが書かれてたのが、海外に行ってみたいとか、グローバルに視野を入れてる子たちが多いなという印象でしたね。やっぱり世界的に活躍してるアスリートだったりとか、今目に触れる機会があって世界を目指したいっていう、その言葉っていうのはすごく私自身も嬉しかったですし、世界に羽ばたいてそれをまた日本で生かしていくっていう、そういう循環がすごく大事かなというふうに考えてるので、そういう取り組みに何か一つでも貢献できるようにしたいなっていうのをすごく子どもを通じてまた改めて感じさせてもらいました。まずみんなすごく元気で楽しい時間を一緒に過ごすことができました。またこういう場で発言をしてくれる子どもたちがすごくかっこいいなと、僕は学生の頃できなかった方だったので、すごいかっこいいなというのも思いました。皆さんに考えてもらうというふうなことを通じて、自分自身のこともやっぱ振り返るいいきっかけになりましたし、夢や目標がある人たちはもうそこに思い切って前進していってほしいというふうに思います。まだないという人も全然焦ることなく、まずは好きなことだったりとか楽しいことに思い切って打ち込んで、とにかく楽しく日々過ごしてもらえたらなというふうに思います。